先生にまたお会いすることができれば。そうですね、たまに息抜きするのもいいと思います。軍隊では食事はいつも決められたものしか取れません。たまにこうしてレストランで食事するというのも悪くないですね。戦後、先生はお一人で北方へと旅立ちました。なぜ私とスノーを連れて行かなかったのかについては何もおっしゃいませんでした。もし私がもっと強ければ、先生は私を一緒に連れて行ってくれただろうか。そんなことをたまに考えるのです。今この時この場所で神に誓おう。私は我が愛する人を決して裏切らないということを。まだです、先生に比べたら私はまだまだです。ライン連邦は長く戦争を続けています。私たちにとって平和とはただの一時的な休戦に過ぎないのです。子供たちがずっと笑顔でいられますように。私はあの黒騎士の弟子、クラエ！私の負けです。まだまだ学ばねばならないことが多すぎますね。いつもの味です。安心できます。黒騎士の弟子たる者、戦闘においても競技においても必ず勝利せねばなりません。私にですか？ありがとうございます。前に仲間からプレゼントをもらったのはもう何年前のことでしょう。私はここで倒れるわけにはいかない。まだあなたと一緒に戦うことがこんなに楽しいとは思いませんでした。まるで先生やスノー、レイラさんたちと一緒に戦っていた頃に戻ったようです。チョコレートありがとうございます。あなたの未来が勝利と甘美な幸せとともにありますように。すみません、私は剣の修行をしたいので先にお休みください。先生と共に冒険をしていた頃はたまにここで装備の補充をしていました。覚悟！先生の元を離れて以来、私はいつも一人でクリスマスの夜を過ごしていました。今年は一緒にいてくれてありがとうございます。また共に戦えること光栄に思っています。まずは私の剣の切っ先、どちらに向ければよろしいでしょうか。指揮官様、何かご命令ですか？これならどうだ。この新しい一年、共に強くありましょう。指揮あり。高く登れば登るほど自分が孤独であることに気づかされます。誰も自分を理解してくれない孤独という寒さにみんな凍りついてしまいそうです。これが先生がずっとご覧になっていた景色なのでしょうか。もし先生がここにいらっしゃれば。ありがとうございます。昔
先生から同じようなものをいただいたことを思い出しました。喜びの思い出を呼び覚ますような宴の味ですね。指揮官としてもっと私の力を有効にお使いください。いえ、申し訳ございません。出過ぎた発言でした。そうです、私の先生はあの偉大なる黒騎士です。先生と比べたら私はまだまだ未熟者です。今よりもっともっともっと強くならなくては。そろそろ出かけましょう。何かが起こっているかもしれません。ローラン参上。さて、私の剣先はどちらへ向ければよろしいのかな。ご教示願いたい。たとえ浜辺でも修練を怠ってはなりません。まずは水泳から始めましょうか。私は黒騎士の弟子ですので、国の中で私の相手になる者はあまりおりません。そのせいでたくさんの人々が私に多くの期待をかけてくださいます。しかし私は腕を磨けば磨くほど先生に追いつくのは難しいということを思い知るのです。いいでしょう。今回はカードゲームで勝負です。思い出しました。皆と勝利を祝って酒を酌み交わしていたあの頃のことを。今日は指揮官の誕生日ですね。素敵な一日になりますように。今この瞬間この場所で貴様は散る。スノーですか。彼女とは共に戦ったことがあります。一緒に先生の下で指導を受けたことも。ただ選手としては彼女は優しすぎます。彼女は今も元気でやっているのでしょうか。選手は指揮官に服従せねばなりません。しかしそれ以上にお互いのことをもっと信頼できればよいのにと思います。申し訳ありません。私は手加減ができるほど強くはありませんので。貴様の弱さが想像力を萎縮させるのだ。祖国を愛し弱者を守り不条理に抗う、これが私の騎士道です。私は両親と妹を戦争で失いました。先生はそんな私を引き取ってくださり武術を教えてくださいました。私はこの力を使って他の人々に希望をもたらすことが自分の義務だと思っています。貴様らが行く手を塞ぐなら切るしかない。このような賑やかな催しは連邦のオクトーバーフェストに似ていますね。自分の機体をきちんと整備できないのは騎士としてあるまじきことです。レイラさんですか。先生と共に旅をしてた頃さまざまな出来事がありました。彼女はいろいろな意味で厄介者です。しかし仲間としては彼女はとても頼りになる存在でした。
まだ負けていない。いつか私が強くなったら、ここで先生と酒を酌み交わしたいものです。野営ばかりの日々でしたから、天井がある部屋で食べるものなら何でも美味しく感じます。恨むなら己の弱さを恨め。素晴らしい戦術です。あなたの指揮の下で戦えて光栄です。先生より授かったこの技、受けてみるがいい。